かままり仲まりのおすすめ、今日は恵比寿駅線路沿いの坂を登って徒歩6分ほど、このマンションの2階に中村源という表札のみの表示、いや本当に看板がないのでね、分かりづらくてここまでたどり着くのちょっと迷っちゃいましたけど、こちら実は中華レストランなんです、中村家。はい、辛いものが好きな方にはおすすめの料理があると伺ったのでこちらに来ました。メニューはドリンク、薬膳とかを使ったドリンクだったりとか、ハイボールもありますし、あとは、ワイン、それから薬膳酒、紹興酒とかもありましたよ。いろいろね、熟成年数違いの紹興酒もあります。お食事のメニューはまずお通しがあって、それから一品料理、天津、それから鍋ですね。これがですね、一番目的で来たんですけど、汁なしの火鍋、マーランシャングオという鍋なんですけど、辛さが6段階あって、それから具もね、好きなものを選ぶっていうもので、だいぶ上級者向けのお料理になるかなと思います。はい、こちらがお通しのパクチーとディップ、それから、ナッツですね。辛いものも好きですがパクチーも大好きなので、お通しがパクチーってほんと素敵。ちなみにパクチーはのおかわりはフリーです。このディップだけ追加料金を取られますけど、お通しなのでこのパクチーと最初に出たディップでも十分です。左側がね、もうパクチーのディップ、右側がゴマの、タレですね。で、辛い唐辛子のナッツもやみつき、こちらも有料でおかわりができます。よくね、上海とか北京とかのバーに行くとお通しこれだったんで懐かしいです。パクチーがお通しで来てたんですけど、パクチーのサラダを出しちゃいました。たっぷりとパクチーを使われたサラダなので本当に満足のいくサラダでした。実は左側のテーブルで辛いのが大好きな YouTuber らしき方が集まってオフ会をしているような様子です。本当にね、辛いもの好きな通でも通う店なんでしょうね。これからたくさん料理が来るんですけど楽しみだなと思います。前菜になる他の一品でよだれ鶏っていうのもありました。これもね、非常に辛い辛だれと、それからごまの、練りごまの風味とあえた柔らかい鶏ポークで、次来たらこのよだれ鶏もちょっと気になるなって思いました。2品目は肉シューマイです。美味しそうですね。今日はメインに汁なし火鍋をいただく予定なので、その前にいただく単品料理は2品にしました。サラダとね、シューマイで、結構ね大きめのシューマイなので、一つ一つがしっかりとボリュームがあります。美味しい、熱々で柔らかい、ほんとジューシー、いいですね。今日のお食事のお供は紹興酒のオンザロックをいただいてます。やっぱね、こういうね、中華を食べてる時には中国のね、お酒をいただくっていうのがね、間違いなくベストペアリングですから、美味しく飲んで美味しく食べることができます。
ました。メインディッシュマーラーシャンゴです。もうね、マーラーシャンゴは字のごとくファオジャオと四川省産の唐辛子をふんだんに使った北京発祥の汁なし火鍋なんです。このね、唐辛子が非常に代表的な四川唐辛子の中のね一つで、バランスが良い味わいで、ふくよかで香ばしい香りに、辛さレベルが3万から5万スコビル、日本で最も手に入りやすい四川唐辛子で、日本にある本格的な中華料理店でも使われているのがこちらの種類のね唐辛子なんですって。小さめのねピーマンのようなぷっくりした形をしてますよね。辛さレベルを表す単位に唐辛子の香味成分であるカプサイシンの割合を元にしたスコビル値がありまして、鷹の爪がだいたい4万から5万スコビルとされているので、この唐辛子は鷹の爪と同じぐらいか少し弱いぐらいの辛さと言えるんじゃないでしょうか。で、こちらは約20種類の季節野菜をベースに、鶏だったり豚バラだったりラム肉、それからソフトシェルエビ、カニ、ホタテ、牛ハチノス、タコ、イカ、エビ団子、キノコ組合、豆腐組合など好きなものをトッピングしていくんですよ。で、トッピングした品数でボリュームはもちろん変わってくるんですけど、トッピングが決まったら今度は辛さが6段階、ちょっと辛い、中辛、辛、それから、4番目に辛いやつと大辛と爆辛っていうね、4番、5番、6番はプラス追加料金が入ってくるんですけど、辛い3番目の辛さまでは追加料金は取られないです。私は今日は真ん中の辛さにしました。結構ね、辛いのが本当に好きですし、もうそれこそ北京で1ヶ月ぐらい仕事でいた時があるんですけど、その時にね、火鍋ね、結構食べてるんですよ。で、やはり本場の火鍋なので本当に辛いんですけど、それに比べたら真ん中の辛さは、まあ、辛いですけど、まあまあまあちょうどよく、程よくっていうような感じなので、本当に辛い方が好きな方は、あの追加料金かかりますけど、すごい辛い方にもチャレンジしてもらいたいなと思います。もう辛いんですけど本当に美味しいんですよ。で、このお野菜ね、ズッキーニとかキノコとかいろんなお野菜が、辛いだけじゃなくて旨味がすごい凝縮しているので、非常にヘルシーというか、もうね、寒い時にいただく、寒くなくても、いただいてほしいんですけど、特に最近寒くなってきたのでこういうのね非常にいいと思います。ただね、胃腸が弱い方はちょっと次の日、お腹痛くなったりとかするかもしれないので気をつけていただけたらなと思います。火鍋っていろんなところにあって大好きなんですけど、この汁なし火鍋っていうのは知らなかったですね。すごい、こちらのお店で初めて出会えたので非常に美味しいものに会えて大感謝です。この旬のお野菜たちは素揚げしてるんですよね。なので本当にホクホクした状態で歯ごたえがあって美味しいですよ。多分汁なしの火鍋出してるお店ってまだ日本じゃ少ないんじゃないですかね。あんま見かけないですもんね。見た目がいかにも辛そうでいかにもオイリーな感じですけど、いただいてみるとそんなに重くはないです。ただ追加で具材を選ぶときに品数は注意した方がいいかもしれないです。
一応メニューには追加を頼むときは、まあ、人数かける品数なので2人だったら2種類追加でなんか頼むっていうのがちょうどいいかもしれないです。ただ後から、この追加欲しいって言っても、もう鍋途中で追加できないので最初に具材を注文してから仕上げるって感じですね。はい、鍋というからには締めもチョイスができます。こちらは香港の麺をいただきました。他にもね、チャーハンおじやとか鶏ガラあっさりスープとかそういうのもありますけど、今日は香港のね麺をこの残った汁と具材であえてからいただきます。追加の調味料もメニューに載ってました。マーラージャオとあとは激辛ジャオ、いかにも辛そうなものをさらにつけるというような形で、好きな方はそれをトッピングで麺につけてとかご飯につけてとかいうのも美味しそうですよね。いや、好みで具材とか辛さとかカスタマイズできるっていうのもいいですよね。毎回行くたびに同じ汁なし火鍋でも違う味わいが楽しめると思いますので、いろいろねチャレンジしてみるのもいいかなと思います。美味しくて辛い料理が食べたくなったらまた予約していきたいなって思ったお店です。非常に分かりづらいところにあるので、皆さん行かれる際は時間に余裕を持って探してみてください。今日は恵比寿の中華料理中村源を紹介しました。ごちそうさまでした。